五丁目から浅間町五丁目、住居表示未実施区域。横浜市の東部に位置する。域内は、北東から順に、位置から五丁目に分かれ、住宅地、商店、事業所が混在する。1918年には、東海豆かす製油1920年には、平野味噌と食品工場が創業した。東から時計回りに岡の、南浅間町。 天皇町、宮田町、蒲谷町、浅間台、南軽井沢、楠木町、北幸、南幸に隣接している。元は、芝生と称したが、1901年の横浜市編入の、際に域内にある、浅間神社から浅間町と改称した。芝生が、死亡に通じることを嫌った住民の懇願によると、される。芝生村と称し、 武蔵国吉寿軍に属した、神奈川領のうち、村内を東海道が貫通し、神奈川塾と保土ヶ谷塾の中間の立場として栄えた、2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移、国勢調査による世帯数の推移、私立小中学校に通う場合、学区は、 以下の通りとなる。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。